ジャファー、こんなことしてどうなるか分かってるの？よく分かっているさ。私がこのアグラバーの王になる。そして王妃は王の隣で末永く泣いて暮らすというわけだ。アラジンか。あいつは今頃お前の名前でも呼びながら死んでいることだろうよ。残念だったな、ジャファー。役立たずめ、消え失せろ。あれ、ヤーゴ、みんなまとめて片付けてやる。ということだ。またもやガキどもにか。ガキを舐めるからだって。ってのにどうして俺を呼ばないんだよ、アール。
ごめん、慌ててたからさ。活躍を見せられなくて残念。ジェジー、まだ終わってないよ。町を直すのは？おお、そういうのは得意得意大得意。元の町より100倍くらい立派にしちゃおっかな。元通りで十分だよ。そう？本当にそうなの？はいはい、はい。はい、どうぞ。次は俺様の好きなようにやらせてくれよ。これでここも安心だな。うん、ありがとう。お前もこれからは真面目にやれよ。うん、深く反省してるよ。でもジーニーはいいよな。親友の役に立てるもんな。俺なんか何にもできないから、友達だってことも証明できない。友達ってのはさ、役に立つとか立たないじゃなくて、一緒にいて楽しければそれでいいと思うな。ソラたちは楽しそうだもんな。あ、ちょっと違うけど。まあ、オッケー。そういえばヤンゴ、体は大丈夫なの？うん、まあ、この通り。あぶない。うわぁ、痛い。なんだい、またこのジーニー様の出番かい？アル、今度は好きなようにやらせてくれるんだろう？あ、いや、大丈夫だよ、ジーニー。もう我慢できないぞ。ヤッホー、来てます来てます。それそれ、ブラボー。ソラ、ドナルド、グーフィー、アラジンを助けてくれてありがとうな。ジーニーのショーが見たくなったらいつでも行ってくれよ。楽しみ。本当にありがとう、ソラ。また会えるんだろう？もちろん。そうだ、君が探している友達には会えたのかい？きっと会えるよ、僕を信じて。